盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一の高松の盆栽園北谷養成4代目北谷隆一です。今回のテーマは五葉松、未生五葉松なんですけども、その未生五葉松と銅線の関係性、僕の考えをちょっとご説明しようと思います。これ未生五葉松県外、半県外というかちょっと前まで県外だったんですけど、それこそここがね枯れちゃってほぼ半県外みたいになっちゃいました。まだ今ね夏なんでちょっと古葉とかそういう掃除的な手入れはまだしてないんですが、これねしっかり針金かけしたんです。何年か前に銅線で針金かけたせいだと僕は一応ね仮定してるんですけども、なんかちょっと調子が悪くなって、先ほども言ったんですけど、この下の方が枯れちゃったんです。で大体ね未生五葉松に限らずねこういう下に垂れ下がっているね大体下の方の枝ってね枯れやすいのは枯れやすいんです。でこれ銅線かけてちょっとなんか元気が全体にないなと思って、銅線針金も効いてたんで外して、それから今もちょっとまだ色が薄いかなと。でも結構元気にはなりました。しっかり目の真ん中見ると元気になってます。で銅線悪いんじゃないかと言い出していろいろ考えてて、いろんな話をねいろんな人ともしてみたら、一つちょっとこれあるんじゃないかなと思うのが銅ってね結構熱持つんじゃないかなと。で夏なんかに、すごい日差し暑さでぐるぐる巻きにね全部の枝銅巻かれているところに日差しがガンガンね当たって、最高気温も35度超えるような日なんかね増えてきたら、銅が結構熱くなって、その全ての枝にかかってる銅が仮にね全部が熱い状態のものに変わったとしたら、もともと暑さに弱いこの未生五葉松はすごく悪い状態になるんでないかなと考えたんですね。ほんでそういう金属とか熱のこととかね、熱伝導率なんかでいろいろ考えたんですけども、全然そういうのは素人なんですけども、とりあえずネットでの熱伝導率金属別みたいなんで調べてみたら、銅は結構熱伝導率がいい方だったんですね。でアルミなんかはもうちょっと熱伝導率が低いで、鉄だったらもっと低いと。その代わり熱伝導率が低いとどうも次冷却するにも鈍いらしいんです。だから鉄は熱伝導率低いけども、一回熱くなってしまったら次冷めるまでは逆に時間がかかってしまうみたいな、そういう、僕素人なんであんま専門的には言えないんですけど、どうもその銅線、銅、金属としての銅が熱伝導率高くてすぐ熱くなって傷めてたんじゃないかなと。ほんでアルミなんかで言うと熱伝導率いい方ではあるみたいなんですけど、その分冷えるのも早いと。そのバランスがだからってアルミが完璧かいったらそれはまたわからないですけども、もしかしたら針金自体がこの未生五葉松には向いてないのかもしれないです。その金属的なものがね。とはいえ銅よりアルミの方がまだ今までの経験じゃあんまり傷んだ感じがないなと。でこの子一つだけをその例にとって言ってるんでもなくて、他の木もね銅をかけたら調子が悪くなる例がちらほらあって、で外したらちょっとずつ戻るっていうのが他数本僕の棚場だけでも結果が出たんで、とりあえず今んとこ未生五葉松に銅線は僕の中ではあんまり良くないっていう扱いにはしました。で絶対ではないんでこうは言ってるんですけども、あくまで参考程度にお聞きいただけたらなと思います。はい、今回は以上です。北谷4004代目北谷隆一でした。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。この度無料のメール講座を始めました。僕の知識経験、20年以上かけての知識経験がぎゅっと詰まったメールが定期的に40本以上届きます。限定動画も20本以上作っておりまして、より分かりやすくなっていると思います。概要欄の登録フォームからメールアドレスだけで登録できます。中身はもう全部無料になっておりますので、ぜひとも皆さん登録してみてください。